おはようございます。ケンです。テスラ株は再び400ドル付近まで戻してきました。ただ、結論から言うと、今のテスラ株はまだ強気転換が確定したとは言えません。短期的にはかなり改善しています。350ドル台から反発し、390ドル前後まで戻してきたこと自体はもちろんポジティブです。ただし、ここで一番重要なのは400ドルに近づいたことではありません。400ドルを明確に突破して、その上で維持できるかどうか、ここがまだ確認できていません。前回の動画ではテスラ株が350ドル台から400ドル付近まで反発した後、そこに見えるがまだ途中の可能性があるとお話ししました。その理由は400ドルという価格帯が心理的にもテクニカル的にもかなり重いラインだからです。つまり400ドルに届いたから強いではなくて、400ドルを超えた後に売られずに維持できるのか、ここが本当のチェックポイントでした。そして今回のチャートを見ると、テスラ株はまた390ドル前後まで戻してきています。一見するとかなり強く見えます。ただ、まだ400ドルをしっかり超えて定着したわけではありません。つまり今は下げの中の戻りなのか、それともトレンド転換の初動なのか、その答えを確認している局面です。まず、冷やしチャートから見ていきます。4月前半にテスラ株は350ドル付近まで下落しました。そこから反発して、一時400ドル付近まで戻しました。この反発はかなり大きいです。下で買いが入ったという意味では、完全に弱いだけのチャートではありません。むしろ350ドル台では一定の買いの需要があったと見ることができます。ただし、ここで冷静に見たいのは、反発した後にどこで止められているかです。現在のテスラ株は400ドル付近を前にして再び上値の重さが出ています。つまり下では買われているんだけれども、上ではまだ売られている、この状態なんです。これはまだ相場の主導権が完全に買い手に移ったとは言えない形です。次に移動平均線を見ていきます。20日移動平均線は上回ってきています。これは短期的には明らかに改善です。下落トレンドの中でまず短期線を回復すること、これは反発の第一歩になります。ただし50日線はまだ攻防ラインです。さらに200日線は400ドル付近にあります。この200日線は中長期の投資家も非常に意識しやすいラインです。株価が200日線の下にあるときは中長期ではまだ弱いと見られやすいです。逆に200日線をしっかりと上回って、その上で定着できると相場の見方は変わりやすくなります。今のテスラ株は短期は改善しています。でも中期と長期ではまだ上に壁があります。ここを混同してはいけません。短期で強く見えるからといってすぐに長期トレンドが回復したとは言えないんです。では次に RSI です。RSI もかなり回復しています。日足では50台を回復し、4時間足では60付近まで上がっています。これは売られすぎの状態からかなり戻ってきたということになります。3月から4月の前半にかけてはかなり弱い状態でした。そこから考えると今は明らかに改善しています。ただし RSI が戻ったからといってすぐに上昇トレンドの確定ではないんです。RSI はあくまで勢いを見る指標です。つまり今は買いの勢いが戻ってきたことはわかります。でもその勢いが続くかどうかっていうのはまだ別の話なんです。ここから RSI が50台を維持できるのか、そして価格が400ドルを超えて維持できるのか、この2つが揃ってくるとかなり見方は変わってきます。逆に RSI が再び下がって価格も400ドルで止められるなら、今回の反発は一時的な戻りだった可能性っていうのが高くなります。次に出来高とボリュームデルタを見ていきます。今回の上昇では買いは入っています。これは事実です。ただし、まだ継続的な強い買いが入り続けているとまでは言えません。本物のトレンド転換が起きるときは、上昇と一緒に出来高が増えて、その後も買いが続くことが多いです。一度だけ強く買われるんではなくって、次の押し目でも買われる。そして上値を抜けるときにも出来高がついてくる。これが理想的な形です。今のチャートでは買いはあります。ただ400ドルを突破するための
決定打としてはまだ少し足りない印象です。特に400ドル付近で出来高を伴って上に抜けられるのか、ここが非常に重要です。出来高が弱いまま400ドル付近で止められるならば、それは前回と同じく戻り売りの可能性があります。では、ここからシナリオを整理していきたいと思います。一つ目は強気シナリオです。テスラ株が400ドルを明確に突破し、その上で維持するパターンです。この場合、次に意識されるのは420ドル付近です。400ドルを超え、出来高も伴い、さらに420ドル方向へ進むならば、短期的にはかなり強い形になります。この場合、350ドル台からの反発っていうのは、単なる戻りではなくて、トレンド転換の初動だった可能性が出てきます。ただし、重要になってくるのは、一瞬超えることではありません。400ドルの上で維持できるのか、ここがポイントです。2つ目は390ドルから400ドル付近で失速するパターンです。これは前回と似た動きです。400ドル付近まで戻したものの突破できずにまた売りに押される。この場合は戻り売りがまだ続いていると見た方が自然です。そうなってくると370ドル台まで再び下がる可能性っていうのはあります。今の位置で買いを追いかける場合、このリスクは必ず意識しておいた方がいいです。そして3つ目は370ドル割れのパターンです。もし370ドルを明確に割ると350ドル台の再テストが見えてきます。この場合は再び弱気シナリオが強まります。ただし350ドル台までまた強く買われるならば、そこが本当の底固めになる可能性もあります。逆に350ドル台も守れない場合は、さらに下の価格帯を意識する必要が出てきます。では、今は攻める局面なのか。僕の見方では今は飛び乗る局面っていうよりは確認する局面です。確かに前回よりチャートは良くなっています。短期の勢いも戻っています。20日線も回復し、RSI も改善しています。これはポジティブです。ただし、400ドルの壁を突破できるかどうかっていうのはまだ確認できていません。ここで焦って入ると、また400ドル付近で跳ね返された時に高値掴みになるリスクがあります。一方で、完全に弱気で見る必要もありません。350ドル台からの反発力は確かに強かったからです。下では買いたい投資家がいる。これは前向きな材料です。ただし、その買いが本物かどうかっていうのは400ドルを突破して維持できるかどうかで判断したいところです。今回の相場で一番大事なのは上がるか下がるかを当てに行くことではありません。400ドルを超えて維持できるのか、ここを見ることです。もし維持できるなら次のステージに進みます。もし維持できないならまた戻り売りの範囲です。このように条件で整理すると相場を感情で見なくて済むんじゃないかと思います。では最後にまとめていきたいと思います。テスラ株は再び390ドル台まで戻してきました。短期チャートは改善しています。RSI も回復し、20日線も上回っています。これは前回よりもいい変化です。ただし200日線と400ドルの壁っていうのはまだ残っています。ここを突破して維持できない限り強気転換確定とは言えません。今のテスラ株は弱すぎるわけではありません。でも強いと言い切るにはまだ早いです。まさに400ドルの壁を前に次の方向を試している状態です。だから今週のポイントはシンプルです。テスラ株が400ドルを超えて維持できるのか、ここを見れば今の反発が本物なのか、それともまた戻り売りなのか、ここが見えてきます。焦って決めつけずに次の反応を冷静に見ていきましょう。はい。ということで本日の内容は以上です。今回の動画が参考になったと思われたら高評価をよろしくお願いします。僕の YouTube は毎日発信しています。僕の YouTube をご覧になってもらえばテスラの情報はほとんど網羅すると思いますので、チャンネル登録がまだな方はチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。では今日もご視聴していただきありがとうございます。テスラのある生活を楽しんでいきましょう。ではまた。追伸です。株式会社エコファクトリーの輻射熱の体感会夏の会の日程が決まりました。ぜひ真夏の輻射熱、クーラーとは全然違う涼しさの次世代技術、これを体感してみませんか？こんな方におすすめということで、クーラーの冷風が苦手な方、オフィスの空調をどうにかしたいと考えている経営者の方、
工場などで働いていて真夏は暑くて仕方ないと思っている方、家の断熱性が悪くて夏が暑くて冬は寒い、これをどうにかしたいと思われている方、電気代の高騰で少しでも電気代を下げたいと思われている方、そんな方におすすめです。昨年一緒に行った人で体感された翌日に買われた方がいます。その方は両親の家に設置されました。この理由も家も古くなり断熱性もないということです。そして実際に去年の感想を聞いたところめちゃくちゃ良かったと言われていました。なのでぜひね、どんな感じなのか、これは体感しないとわからないところではありますので、ぜひ体感をしてもらいたいなと思います。では日程ですが、7月17日金曜日、こちらは姫路の武道館で時間は13時から15時まで行います。そして7月の22日水曜日、こちらはエコファクトリーの東京支社で行います。東京支社に関しては時間が10時から12時で定員は10名です。その後近くでランチして解散します。僕も朝一で行きます。姫路の方も行きます。参加希望の方は LINE で連絡の方よろしくお願いいたします。はい、ではね、本日も最後までご視聴していただきありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。ではまた。